もう大丈夫です。どうか安心してください。あなたがこれまで失ったと思っていたお金は、実は一度も消えてはいません。今、何倍にも膨らんで、いいえ、それ以上の額になって、あなたの元へ帰ってまいります。そんなことありえない。そう思われるかもしれませんね。思い出してください。本当は豊かになりたいのに、頑張って働いても、気づけば通帳の残高が減っていく。どうしてこんなに頑張っているのだろう。そう感じた夜があった方も決して少なくないでしょう。その苦労は、実は無意味ではありませんでした。この動画にたどり着いたこと自体がすでにその証なのです。もう、お金に悩む日々は、ここで静かに終わりを迎えます。桁違いの大いなる富を手にする人には必ず現れる合図があります。それが、今のあなたです。その頑張りは決して消えたのではありません。静かに種としてまかれていたのです。その種は今、あなたが想像している以上の莫大な富となり、黄金の大樹へと育ちました。あなたが手放してきたお金は無駄になっていません。すべては、この日、桁違いの実りとなって、あなたの手元に帰ってくるために静かに育てられていたのです。私は、金龍の澄姫、金龍の加護を受け、この場に黄金の巡りを通す巫女。この財運殿は、何かを奪う場ではありません。あなた本来の受け取る器を静かに整えていく場です。今、この瞬間から、眠っていたあなたの大樹ははっきりと動き出し始めます。この動画は本気でお金の悩みから抜け出したいと願う人にだけ、金龍様が届けてくださったものです。ですから、どうかもう少しだけ、このままお付き合いくださいませんか。ここで離れてしまえば、せっかく帰り始めた黄金の期間が途切れてしまいます。道を見失い、受け取る準備が整わなければ、黄金の巡りは他の元へと向かうでしょう。心のどこかではこう思っているかもしれません。どうせ、嘘でしょう。そんな都合よくお金が戻ってくるわけがない。そう思うのも無理はありません。無理に信じ込もうとしなくても大丈夫です。疑ったままでもいいのです。ただ、このまま少しだけ金龍様のお力に身を委ねてみてください。ここで一つ、あなたの元へ帰る富を確実に受け取るための儀式を行います。どうか、チャンネル登録と高評価を押してください。あなたのその指先での動きは、ただの操作ではありません。私は、この富の帰還を受け取る準備ができています。そう金龍様へ心を開く、大切な合図なのです。もし今、心が動いたなら、どうかその指先で静かに示してください。それでは今から金龍様と共にあなたの黄金の大樹に実りをもたらす、黄金波動のヒーリングを始めます。
お疲れ様でした。最後までこの祈祷を見届け、私と一緒にここで過ごしてくださったあなたへ、心より感謝いたします。あなたが日常の中でそっと気づき、受け止めた小さな前兆は、今、金龍様の放つ黄金の光としっかりと結びつきました。その温かな光が、あなたの全身、そして潜在意識の奥深くまでを優しく包み込みます。あなたの中にある返ってくる富を受け入れる器は、今静かに開かれます。そして、大いなる財の帰還を引き寄せる確固たる巡りへと生まれ変わりました。あなたの未来が、想像を超える豊かさで満たされることは、すでに約束されております。そして、この受け取りの覚悟をさらに強固なものにするために、コメント欄に一言、こう書き残してください。財の帰還を受け取ります。言葉は、3次元の現実に富を具現化させるための、最強の魂の署名です。書いた瞬間、運命の扉は音を立てずに優しく開き、黄金の現実が、あなたのもとへ穏やかに流れ込み始めます。神々から送られた黄金の光は、確かな引き寄せの力となり、あなたの細胞一つ一つに優しく浸透し、これから訪れる桁違いの富へとつながる波動を、今この瞬間も高め続けています。今、あなたの奥深くで、静かで温かな波紋が広がりました。それは、あなたの受け取る器が、金龍様からの豊かさで満ちた合図です。胸の奥から湧き上がる私の人生は、これから全てが満たされていくという純粋な確信。それは潜在意識が書き換わり、奇跡を引き寄せる前兆が現実で動き始めた証です。もう、お金のことで思い悩まなくていいという純粋な安心感。父福神様が静かに微笑みながら、あなたの未来へ圧倒的な豊かさの光を運び始めています。ただ、ここで一つだけ、あなたの運命を決定づける大切な仕上げの儀式をお伝えします。動画を見て受け取ったこの高揚感と波動を一時の心地よさで終わらせず、この黄金の流れをあなたの人生に永続的に呼び込み続けるためには、金龍様とあなたをつなぐ決して切れないご縁の糸を、太く確かな金脈として維持する必要があります。どうか概要欄にある URL から澄姫の公式 LINE に今すぐ登録してください。ご縁を結んでくださった方には、先ほどお見せした金龍様の波動を封印した澄姫特製金龍のボフ待ち受けをあなたのためだけに特別にお渡しします。このボフをスマホの待ち受けに設定していただくだけで、日常の不安や雑念が払われ、金龍様とのご縁が24時間、無意識のレベルで持続します。さらに、今だけ無料で、あなたの眠る金脈と、これから現実となる莫大な富を直接読み解く金龍神鑑定も実施中です。ただし、お一人ずつ丁寧に見守らせていただくため、定員が埋まり次第、この門は閉ざされてしまいます。開き始めたこの大金運の扉を確固たる現実として定着させるために、お早めに LINE で私とつながり、その特製のお守りを受け取ってください。最後に、ここまで共に過ごしてくださったあなたへ、この黄金の巡りを永遠にするために、高評価ボタンを押してください。高評価は、帰ってくる富の器を満たしますという、あなた自身への宣言です。そしてチャンネル登録は、この黄金の巡りとあなたをつなぎ続ける、静かな意志の証。金龍様は、前兆を見落とさず、ここまで歩みを進めたあなたを、必ずご覧になっています。動き出した黄金の流れが、あなたの人生を豊かに巡り、すべての福徳が、想像を超えるような大きな富の塊となって、あなたのもとへ降り注ぎますように。澄姫は、あなたが富を受け取るその歩みを、ここで静かに見届けています。ありがとうございました。今日も、あなたのもとへ向かう幸運の足音とともに、